ZOZO マリンスタジアムです。千葉ロッテマリーンズ対埼玉西武ライオンズ10回戦の模様をお送りしてまいります。マリーンズの先発は左のロメロ、対するライオンズの先発は右の今井、この両投手の投げ合いです。さあ、まもなく試合開始となります。左のロメロマウンドに上がります。ライオンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ、注目の立ち上がり、トップバッターは源田。第1球、初球を打ちました、ファールボール。第2球、投げた、スライダーボール。第3球、ボール。第4球を投げた、ストレートはボール。第5球、投げました、打った、セカンド左への打球。中村ボールを取る、セカンドから一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番殿崎。第1球、投げました、外れた、ボール。第2球、投げました、打ちました、田村落下点に入った、バックネットの前でボールをつかみました。バッターは強打の名捕手森。第1球、投げました、見送ってボール。第2球、2球目空振り、タイミング合いません。投げました、ストライク。第4球を投げた、打ちました。第5球、投げた、ボール、低め。次は6球目、投げた、ボール。第7球を投げた、低め、空振り三振。ロメロ3安がうなります。ロメロ今日は上々の立ち上がりです。右の今井、これが12試合目の登板。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。1回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターは高部。第9球、投げた、初球空振り。第2球、打った、第3球、ボール、内角低め。第4球を投げました、外角、ボール。第5球、投げました、打ちました、サード左へのゴロ、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスは2番荻野。第9球、ボール。さあ、次の投球、投げました、ボール。第3球を投げました、打ちました、あっと引っ掛けた、源田掴んだ、ショートから一塁送球、アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは3番中村。第9球、投げました、打ちました、あっと引っ掛けた、取って、これでスリーアウト、チェンジ。今井、今日は無難な立ち上がりです。2回の表、これからライオンズの攻撃に入ります。この回のトップバッターは山川、通算200号本塁打まであと5本としています。第9球、投げた、初球を打った、三遊間の当たり、抜けた、山川ナイスバッティングです。さあ、ノーアウトで先制のランナーが出ました。第9球、投げた、初球打ち流した、切れていきます、ファール。第2球、投げた、アウトロー際どい球、ボール。第3球を投げた、決まってストライク、少し意識しすぎたか。第4球を投げた、ボール。さあ、5球目、ボール。さあ、6球目、投げました、打った、
センター落下点、取りました、中継、ランナー一塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。第9投げました、ストレートはボール、まずは内角。第2球投げました、ボール。第3球を投げました、空振り。次が4球目、投げました、打ちました、ファウルボール。さあ5球目、低め際どい、ボール。投球はこれから6球目、空振り三振。バッターは7番若林、背番号35。第9初球引っ張った、ファール。第2球投げた、打った、抜けた、中継。若林いいバッティングを見せました。マリーン先制のピンチを迎えます。第9投げた、外角低め、外れてボール。さあ次の投球、空振り。第3球打ちました、打球はレフトへ、ヒット。二塁ランナーそのままホームへ向かった、ホームイン。ライオンズ先制、1対0。こちらが先ほどの先制のシーンです。さあ2アウトランナー1塁2塁という場面で栗山、第9投げた、見送ってストライク。第2球投げた、ストレートはストライク、これで追い込みました。第3球を投げた、外れた、ボール。第4球を投げました、打った、福田余裕があります、取りました、これで3アウト。2回の表が終わって1対0、マリーンズ先制点を奪われています。2回の裏1点を追いかけますマリーンズの攻撃、トップバッターはレアード、ストレートはボール。第2球投げました、見送ってボール。第3球を投げました、空振り。第4球を投げました、インハイ際どい球、ボール。次が5球目、投げました、低めボール球打った、三遊間の当たり、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番マーティン。第9投げた、インロー際どい球、ボール。投げた、打った、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。投球はこれから3球目、内角際どい球、ボール。第4球を投げた、打ったいい当たりだ、センターへ持っていった、センター交代、ワンバウンドヒットになった、センターからセカンドへ、マーティンツーベースヒットを放ちました。マリーン同点のチャンスを迎えます。ランナー1人を置いて迎えるバッターは福田、マリーンズ一打同点のチャンス。初球空振り、いきなり155キロ。第2球投げた、インコース引っ張った、打球はライト右へ、ファウルボール。投球はこれから3球目、空振り三振、福田全くタイミングが合いません。さあリプレイです。バッターは7番藤岡、第9投げた、インロー見送ってストライク、いきなり156キロ。第2球投げました、見送ってボール。投げました、空振り。第4球を投げました、ボール。次は5球目、打った、引っ張った、ライトへ飛んだ、ライト下がった、ワンバウンドヒットになった、ライトからセカンドへ、マリーン同点、1対1。藤岡タイムリーツーベースヒット、マリーンなおもチャンスが続きます。リプレイで同点の場面をご覧いただいています。
バッターは指名打者安田。第1球打ちました、ファール。第2球投げました、アウトロー。直球は外れてボール。第3球を投げました、ボール。投球これから4球目、アウトローの直球はボール。第5球投げた、打ちました、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。2回が終了しまして1対1、マリーンズこの回1点返して同点としています。ライオンズこの回1番からの好打順になります。左バッターボックスはトップバッターの源田、最初のバッターボックスはセカンドゴロに倒れています。初球空振りから第2球アウトコース高め、ボール。投球は3球目、投げた、スライダー、ボール。第4球は外れた、ボール。次は5球目、低めのボール引っ掛けた、内野ゴロ。中村ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番殿崎、第1打席はファールフライに倒れています。第1球ボール。第2球投げた、打ちました、破った、殿崎ナイスバッティングです。さあワンアウトから勝ち越しのランナーが出ました。殿崎走った、投球ボール、ボールを二塁へ送る、盗塁を許します。殿崎今シーズン15個目の盗塁を決めています。さあ次の投球、ストライク。第3球を投げた、流し打ち、どうだ、ファール。次が4球目、投げた、内角ボール球打った、ショートバウンド取った、藤岡軽快な守備を見せました。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第1球投げました、縦のスライダー、ボール。第2球ボール。二塁へ牽制を送ります、二塁タッチはセーフ。投げました、打った、右中間へのフライ、センター落下点に入りました。掴んでこれで3アウトになります。リプレイをご覧ください。ロメロワンアウト二塁のピンチでしたが、なんとか踏ん張りました。3回の表が終わって1対1です。マリーンズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。バッターバントの名手田村。第1球投げました、初球高速スライダー空振り、タイミング合いません。第2球投げました、低めボール抜けました。第3球は流し打ち、抜いていった、打ったバッター一気に二塁へ向かう、田村いいバッティングを見せました。マリーンズ勝ち越しのチャンスを迎えます。打順は1番に帰って中で、マリーンズ一打勝ち越しの場面を迎えています。投げました、インコース高め空振り、少し意識しすぎたか。第3球を投げた、打った、痛烈な当たり、ピッチャー返し、アウト。高部いい当たりでしたがショートゴロに終わっています。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。投げた、インコース低めストライク。投球はこれから3球目、低め決まってストライク、バッター追い込まれました。第4球は低め、空振り三振、先ほどのプレーです。バッターは3番中村、第1打席はショートフライに倒れています。さあ次の投球ボール。第3球を投げた、打ちました、いい当たり、ピッチャー返し、抜けた、センターバックホーム、中村いいバッティングを見せました。マリーンなおもチャンスが続いています。投球これから2球目、打った、ファールボール。第3球を投げた、
内角低めボール。次は4球目、投げた、サークルチェンジ、空振り三振。インコースの変化球にやられました。さあリプレイです。マリーンズ三塁にランナーを置きましたが勝ち越し点は挙げられませんでした。序盤終了しまして1対1です。ゲームは中盤戦に入ります。この回の先頭バッターはオグレディ。第1打席はセンターフライに倒れています。第2球投げました、ボール。投球は3球目、投げました、ボール。さあ4球目打ちました、レフト方向へ持っていきましたがレフト前に出る、掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。左対左の勝負になります。今日の第1打席はスイングアウト。投球これから2球目、インサイド直球はボール。第3球を投げました、見送ってボール。第4球を投げました、4球目空振り。第5球投げました、打ちました、破った、バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う、ツーベース。マリーンピンチを迎えます。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。右バッターボックスは7番若林。マリーンズ一打負け越しのピンチを迎えています。第2球投げた、打ちました、三遊間破った、レフトバックホーム、若林ナイスバッティングです。マリーンズなおもピンチが続きます。先ほどタイムリーを放っているアイ、マリーンズここは外野フライも避けたい場面です。セーフ、二塁はセーフ。ランナーを進められてしまいました。投げた、サークルチェンジはストライク。第4球を投げた、打った。第5球投げた、三振。バッターは DH の栗山。第1打席はファールフライに倒れています。第2球投げた、2球目空振り。第3球を投げました、打ったいい当たりだ、左中間のフライ取って、これで3アウトチェンジ。リプレイをご覧ください。ロメロワンアウト二塁三塁のピンチでしたが後続をピシャッと抑えました。4回の表が終わって1対1です。4回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターはマーティン、投げました、インハイ、外れてボール。第2球投げました、膝元、外れてボール。第3球を投げました、サークルチェンジ見送ってストライク。投げました、ボール。第5球投げた、インコースのボール左へ、スタンドに入りました、ファール。第6球を投げた、おっとデッドボール。バッターは6番福田。第1打席はスイングアウトの三振、これがショーフライになって取りました。送りバント失敗、これでワンアウト、ランナーは1塁変わりません。投げた、決まった、ストライク。1球目ストライクから直球空振り、バッター追い込まれました。第3球を投げた、1つ外してボール。次が4球目、投げた、外れた、ボール。第5球投げました、直球見逃し三振。バッターは指名打者安田。最初のバッターボックスはセカンドライナーに倒れています。初球から打ってった、センター前進、落下点に入りました、取りました、これで3アウト。一塁ランナーマーティン残塁に終わりました。4回の裏が終わりまして1対1です。ライオンズこの回は打順よく1番からの攻撃、トップバッターは源田。
第9球投げました、打ちました、初球打ち、レアード交代、ファール、第2球投げました、ボール、第3球を投げました、アウトコース低め、ボール、投球これから4球目、4球目空振り、タイミング合いません。さあ投球は5球目、引っ張った、一二塁間ライナーで破った、クリーンヒット、源田二塁も狙う、源田ツーベースヒット、マリーンピンチを迎えます。先ほどのプレーです。右バッターボックスは2番殿崎、マリーンズ一打負け越しのピンチを迎えています。第9球初球サークルチェンジ空振り、第2球投げました、ボール、第3球を投げた、打ちました、サード右抜けるか、福田取った、サードから一塁送球アウト、マリーンズなおもピンチが続きます。さあリプレイです。さあピンチが続く場面で迎えるバッターは森、ネクストバッターサークルには山川、第2球スライダーボール、第3球を投げた、見送ってボール、第4球を投げた、決まってストライク、投げた、打ちました、ショートバウンド、ボールをつかんだ、レアードうまくさばいています、森、いい当たりでしたがファースト正面、これで2アウト、ランナーは3塁変わりません。第9投げた、初球を打ちました、ピッチャーから1塁送球アウト、3アウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ロメロ、ワンアウト3塁のピンチでしたがここは0点に抑えました。5回の表が終わって1対1です。マリーンズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。バッターはバントの名手田村、投げました、初球空振り、少し意識しすぎたか、第2球高速スライダー、ボール、インローへ、第3球を投げました、ボール、投球これから4球目、4球目ストライク、第5球投げました、打ちました、左中間へのフライですが掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。打順はトップに帰って高部、今日はサードゴロとショートゴロ、投げました、見送ってストライク、まずは見送りました、第2球投げました、打ちました、第3球を投げた、外角低め、外れてボール、第4球を投げた、打ちました、ファースト右、山川ボールを取る、今井取ってアウト、これで2アウト、ランナーありません。投げた、外、高速スライダー外れてボール、第2球投げた、直球ストライク、第3球を投げた、ストレート空振り、第4球を投げました、外れた、ボール、第5球投げました、ボール、低め、第6球を投げました、打った、ファールボール。さあ7球目、縦のカーブ外れてフォアボール、右バッターボックスは3番中村、これが3度目のバッターボックス、タッチセーフ、第9投げました、低め、サークルチェンジ外れてボール、投げました、ストライク、第3球を投げた、ボール、第4球をランナー走った、外れた、キャッチャー二塁へ送球、これは悠々セーフ、盗塁成功です。
荻野、今シーズン14個目の盗塁を決めています。第5球、投げた、打った、セカンドこれは守備範囲内、アウト、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。マリーンズ2塁までランナーを進めましたが勝ち越しはなりませんでした。前半が終わりまして1対1です。試合は後半6回に入ります。この回のトップバッターはオグレディ。今日はセンターフライとレフトフライ。第2球、投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、ボール低め、投げた、インコース低め、空振り、タイミング合いません。さあ5球目、インコース空振り三振。インコースの変化球でスイングアウトを取りました。投げました、初球スライダー空振り。さあ次の投球、打ちました、レフトへの打球、レフト交代、取りました。これで2アウト、ランナーありません。右バッターボックスは若林。第1球、投げました、初球落ちるスライダー空振り。投球これから2球目、外角高め、ストレートは外れてボール。投球は3球目、投げました、サークルチェンジはボール。次が4球目、投げました、低めの球空振り。第5球、投げました、ボール。第6球を投げた、打った、痛烈な当たり、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。マリーンズ後半戦幸先の良いスタートを切りました。6回の表が終わって1対1です。6回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターはレアード。今日はショートゴロと三振、アウトコースいっぱい、ストライク、いきなり150キロ。第2球、投げた、これは引っ掛けた、これは内野ゴロ、うん、掴んだ、一塁送球、アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは5番マーティン。第1球、ボール。第2球、投げた、変化球ストライク、インローへ。第3球を投げた、アウトコース低めいっぱい、ストライク。第4球を投げた、打ちました。次は5球目、内角、空振り三振。左バッターボックスは6番福田。今日は三振とキャッチャーフライ。初球外れてボール。第2球、投げました、ボール。第3球を投げました、見送ってボール。第4球を投げました、あっと打ちました、ピッチャー返し、抜けた、福田、いいバッティングを見せました、初安打。先ほどのプレーです。左バッターボックスは7番藤岡。第1球、投げました、見送ってストライク。第2球、投げました、打ちました、追い込んでから。第3球を打った、ファール、投げた、ただのカーブ、ボール。第5球、投げた、ボール。第6球を投げた、外れた、ボール。第7球をランナースタートを切った、打った、若林、落下点に入った、掴んで、これで3アウトになります。一塁ランナー福田、残塁に終わりました。6回の裏が終わりまして1対1です。ゲームはこれから終盤に入ります。この回のトップバッターは、はい、初球空振り、1球目空振りから、ストレートはボール。第3球を投げた、ストライク、145キロストレート。第4球を投げた、打ちました、田村、余裕があります。
ファールグラウンド、ボールをつかみました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは DH の栗山。今日はファールフライとセンターフライ、打ちました。切れていきます、ファール。投球これから2球目、ボール。第3球を投げました、低め、外れてボール。第4球はインコース引っ張った、破った。栗山ナイスバッティングです。さあ、ワンアウトから勝ち越しのランナーが出ました。ライオンズ、ダイソー投入です。俊足の山野辺、一塁に入りました。バッターはトップに帰って源田。今日はここまで3打数1安打。第9球見送ってボール。第2球一塁ランナー出た、二塁送球はどうだ、盗塁を許します。山野辺、今シーズン5個目の盗塁を決めています。マリーンズ、外野は浅めの守備を取ります。第4球を投げました、空振り。第5球投げました、打ちました。藤岡交代、落下点で構えます、掴みました。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第1球投げました、ストレートはボール。投げました、ボール。第3球は決まった、ストライク。第4球は打った、引っ張った、ファールボール。追い込んで投げた、内角へ来るスライダー、空振り三振。さあ、リプレイです。ロメロ、なんとか切り抜けました。7回の表が終わって1対1です。代打は西巻。第1球投げた、ボール。第2球投げた、サークルチェンジャー、ボール。外角低め。第3球を投げた、ただのカーブ、ボール。外角へ。第4球を投げた、まっすぐ空振り。第5球投げました、西巻。ペランデフォアボール、先頭バッターフォアボールで出塁します。今井降板、右の平井、これが21試合目の登板。マリーンズ、ダイソー起用します。俊足の岡、一塁に入りました。バッターは9番田村、今日3打席目。第1球一塁ランナー走った、これは楽々セーフ、盗塁成功です。岡、今シーズン13個目の盗塁を決めています。ライオンズ、外野は浅めの守備を取ります。取りました、送りバント失敗。これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。第1球投げました、ストレートはボール。第2球ストライク。第3球を投げました、打った、ショート正面。源田ボールを掴んだ、一塁送球アウト。マリーンズ、なおもチャンスが続きます。さあ、ここが試合の分岐点となりそうです。第9球初球打った、センター方向に持っていきましたが、取って、これで3アウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。平井やりました。さあ、試合終了まで何が起こるか分かりません。ロメロ降板、ルーキーの広畑、これが7試合目の登板。今日はどんな投球を見せてくれるのか。ライオンズ、この回はクリーンナップからの攻撃になります。バッターは強打の名捕手森。今日はここまで3打数ノーヒット、1三振。第2球投げました、見送ってボール。第3球を投げました、打った、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。第4球を投げた、外れた、ボール。さあ、投球は5球目、インコース高め、直球は外れて、ボール。投げた、
打った、センター前に出る、あっと弾いた、取れない、森いいバッティングを見せました。さあノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。バッターは4番山川、通算200号本塁打まであと5本としています。ゲッツーだけは避けたいところ、投げた、ボール、第2球投げた、打ちました、いい当たり、ライト方向へ持っていきましたが掴みました、中継、ランナー1塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは1塁変わりません。ストレートはボール、第2球カットボールはボール、内角高め、第3球を投げた、ストライク、投げました、インロー空振り、次が5球目、投げました、打ったいい当たりだ、抜けた、センターからサードへ、オグレディナイスバッティングです。マリーンピンチを迎えます。左バッターボックスは6番ブー、今日はここまで3打数1安打1三振、ファールボール、投げました、インロー、カットボール外れてボール、第3球を投げました、流し打ち、どうだ、三遊間へのゴロ、レフトバックホーム、いいバッティングを見せました。マリーンズなおもピンチが続きます。ライオンズダイソーを送ります。金子二塁に入りました。ここまで2安打の若林、マリーンズここは外野フライも避けたい場面です。投げました、ボール、第3球を投げた、打った、ファール、第4球は4球目空振り、第5球投げた、カットボールはボール、第6球を投げた、打ちました、三塁ランナーはホームへ、抜けた、ライトバックホーム、三塁ランナーホームイン、マリーンズここで勝ち越されました。さあ先ほどの勝ち越しの場面です。バッターは8番アイト、今日はここまで3打数1安打1三振、打ちました、第2球投げた、インコース低め、ストレートは外れてボール、第3球を投げた、打ちました、ライトへの犠牲フライになるか、取りました、タッチアップ、ホームイン、ライオンズさらに1点追加。リプレイをご覧ください。バッターボックスは先ほどダイソーに起用されました山野辺、第9投げました、初球から打ってった、ライト前進してくる、グラブ弾いた、ライオンズさらに1点追加、ボールが点々と転がっている、山野辺タイムリーツーベース、マリーンズなおもピンチが続きます。先ほどのプレーです。広畑降板、マウンドに上がったのは佐々木、これが28試合目の登板、まずは立ち上がりに注目しましょう。第1球投げました、1球目ストレート空振り、第2球投げました、インハイ際どい球、ボール、投球はこれから3球目、打った、第4球は打ちました、福田下がった、ファールボール、投球これから5球目、打った、痛烈な当たり、あっと抜けた、山野辺一気にホームへ、ライオンズこの回5点目、6対1。さあリプレイです。ツーアウトランナー二塁となりまして、外崎、
第9球投げました。外を際どいボール、振り返って二塁牽制球、第2球投げました、見送ってボール。投球は3球目、投げた、3球目空振り。さあ4球目、アウトコース高め、高速シンカー外れてボール。投球これから5球目、空振り。投球はこれから6球目、打った、強い当たり、さらに伸びていく、レフトセンター見送った、ホームラン、第6号ツーランホームラン。卓球は無情にもスタンドへ、変化球を完璧に捉えられました。第9球投げた、決まってストライク、まずは入れてきました。第2球投げた、ストライク、これで追い込みました。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、打ちました、ピッチャー返し、抜けた、森、ナイスバッティングです。右バッターボックスには山川、通算200号本塁打まであと5本としています。今日はここまで4打数1安打。マリーンズ、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球、外の球、空振り。第3球を投げました、あっと引っ掛けた、取りました、これで3アウト。8回の表が終わって8対1、マリーンズ勝ち越しを許します。平井降板、右の戸上、これが10試合目の登板。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げました、変化球はアウトローへ、ボール。第2球ボール、投球は3球目、投げました、いいハイ、空振り。次が4球目、投げました、ストライク、少し意識しすぎたか。次は5球目、打ちました、これはサード正面、一塁送球、アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは4番レアード、これが4度目のバッターボックス。投げました、ボール。第2球ボール、投球はこれから3球目、ストライク。第4球は打ちました、いい当たり、抜けた、レアードいいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。投げた、スローカーブ、ボール。第3球を投げた、高め、ボール球打った、打ち返した打球はセンターへのフライ、センター掴みました。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。見送ってストライク。第2球投げた、スローカーブ、見送ってストライク、バッター追い込まれました。第3球を投げた、打ちました、切れていきます、ファール。第4球を投げた、ボール。投げました、打った、源田取った、源田そのままベースを踏んでアウト、3アウトチェンジ。マリーンズファーストランナー残塁、8回の裏が終わりまして8対1です。いよいよ最終回を迎えました。先頭バッターは金子。第9球スラーバーストライク。第2球投げました、ボール。第3球を投げました、ボール。投球これから4球目、外れた、ボール。第5球投げました、打ちました、ショート左横のフライになりました、ショート取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッター福
屈の男中村、通算455本塁打まであと5本としています。今日最初のバッターボックス。第2球投げました。アウトロー際どい球、ボール。第3球打ちました、ファール。次が4球目、投げた、打ちました、ファールボール。次が5球目、スラーバーボール。次が6球目、投げた、高め、ボール。第7球を投げた、見逃しの三振。バッターは7番若林、今日は3安打猛打賞。第2球投げた、見送ってボール。第3球を投げた、打った、三遊間の当たり、あっと取れない。若林ナイスバッティングです。バッターは8番相手、今日はここまで3打数1安打1三振。第2球投げました、ストレートはボール、外角高め。第3球を投げました、ボール。次は4球目、投げました、打ちました。第5球投げました、高め、ボール球、打った、抜けた。中継、アイト、いいバッティングを見せました。ピンチを広げてしまいました。さあバッターとしてはチャンスをものにしたい。見送ってボール。さあ次の投球、2球目空振り。第3球を投げました、ストレート見送ってストライク。第4球を投げた、打ちました、エチバリア、ボールを取る。エチバリア、そのままベースに入ってアウト、スリーアウトチェンジ。佐々木、見事に流れを断ち切りました。9回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは藤岡、今日はここまで3打数1安打1三振。さあ次の投球、投げた、打ったに当たりだ、ライトへ上がった、ライトバックしていった、ヒットになります。藤岡ツーベースヒットを放ちました。これで今日は4打数の2安打。バッターは先ほどダイソーで途中出場の岡。第9投げた、初球空振り。さあ次の投球、インコース引っ張った、ぐーんと伸びて左に切れていきました、ファール。1球外した、ボール。次は4球目、投げた、ボール。次は5球目、投げた、スローカーブ、ボール。第6球を投げました、低め外れてフォアボール。バッターは9番田村、今日4度目のバッターボックス。第9投げました、初球空振り。さあ次の投球、ボール。第3球を投げました、内角低め、ボール。投球これから4球目、打った、痛烈な当たり、ライト交代、ワンバウンドヒットになる。中継、マリーンズ1点返しました。田村タイムリーヒット、マリーンズなおもチャンスが続いています。投げました、打った、スタンドに入りました、ファール。第2球投げました、見送ってボール。投球は3球目、投げた、ボール。第4球を投げた、打ちました。第5球投げた、おっとこれは当たった。デッドボールの際どこか痛めたようで現在治療を受けているようです。治療を受けまして今戻ってきました。プレーを続けるようです。第9球ボール。第2球決まった、ストライク。投げた、見送ってストライク。第4球を投げた、打った、右中間に上がって、これは犠牲フライになるか。センター掴みました、三塁ランナーはタッチアップ、三塁ランナーホームイン。マリーン点差を5点に縮めました。今日は安打を放っています。バッターの中村、第9球アウトローを見送ってストライク。第2球投
投げました。ボール、インコース低め。第3球打ちました。ショートライナー、ここは意地を見せてほしい。先ほどヒットを放っているレアード。第1球打ちました。さあ次の投球、ボール。投球はこれから3球目。打った、抜けた、バックホーム、間に合うかどうか。レアのナイスバッティングです。マリーンズなおもチャンスが続きます。満塁のチャンスにバッター、マーク。第1球高速シンカーはボール。第2球打ちました。打球は三遊間へ、一塁へ送る、アウト。ゲームセット。マリーン悔しい敗戦です。さて本日のヒーローは若林。本当に今日は大活躍でした。ご覧いただきました一戦は8-3マリーンズ敗れました。勝利投手は平井、敗戦投手は広畑、そして西武は平。マリーンズなんとも後味の悪いゲームでした。次のゲームでの巻き返しに期待しましょう。実況担当は堂前秀夫で ZOZO マリンスタジアムよりお伝えしました。